ん？おやおや、見つかってしまいましたか？誰だ？え？あ、お前、まあ、ほんとわからんやったんだぞ。まあ、ほんとに。私はジャーデス様よりこの扉を守るよう仰せつかった番人、門番1でございます。最近魔物がこの辺りをうろついておりまして、警戒を強化したように。そういうわけなのですが、失礼ですが、あなたたちは怪しいものではないか。チェックいたします。今から問題を出します。全問正解したらこう通してあげましょう。あ、無理ー。1ヶ月ぶりだって言ってるだろう、本当に。難しいですから、よーく聞いてくださいね。5人の A さんは八百屋さんに行き、10コインのトマトと7コインのナスビをそれぞれ同じの数だけ買いました。 A さんは50コイン持ってましたが、買い物が終わった後には5コインしか持ってませんでした。ではお答えください。このアイルランド、アンダーランドで一番偉い方は誰でしょう。うん、問題関係ねえな、おい。ピンポーン、正解です。では次の問題、俺これ読む必要あるかな、これ意味ねえだろ。私の名は門番1。よーし、あ、これ質問聞かんでいいわ。あ、答えだけでいいわ。ではお答えください。今の問題で私は何回リンゴと言ったでしょう。わかんねえな、飛ばしたな。7回。ブブー、正解です。お、くそ、こいつ最後の問題だけ言えよ。よーし、来たよ。では、それでは、いよいよ最後の問題です。パンダさん A とクマさん B は、リンゴ1回、リンゴ2回、リンゴ3回、リンゴ4回、リンゴ5回、リンゴ6回、はい、リンゴ6回、はい、6回。惜しかったなー、惜しかったなー。あんたはどうやら怪しいものでは ありませんね。どうぞ、ここをお取りください。9分の1の確率でもう怪しい人じゃない可能性高いよね。ランダムで行けば。おお、鍵。待てよ、まずセーブしよう。はい、こんにちは。ん？なんだあんた。俺たち、鬼に何か用かな。スカイランドへ行きたいの。どっちに行けばいいのかしら。スカイランドか。悪いが、そっちに通じる扉は通ることができないよ。ちょうど今、恐ろしい魔物をこの中に追い詰めたところなんだ。きっとこいつがこの間アンダーランドから逃げたという魔物に違いない。俺たちはこいつがここから外へ出ないようにスカイランドへ行くの。鍵用にも鍵をかけたんだ。扉にも鍵をかけたんだ。手ごわい相手だったぜ。今度暴れ出したら止めれるかどうか。そんなわけでこの魔物をどうにかしない限りスカイランドへの扉も開けられないってわけだ。あんたが魔物をやっつけてくれるんならスカイランドへの道を通しちゃってもいいが、どうだい、やるぜ。あ、冗談だよ。そんなことを引き受けてくれる人なんて。なんて？いたー。あんた本当にやってくれたのか？怖いもの知らずだな。わかった、安心しな。あんたのヒゲは、じゃなかった。骨は拾ってあげるぜ。まあ、期待はしてないけど、もし勝ったら通行止めになっているスカイランドの道を開いてやるよ。じゃあ、頑張ってくれよ。仕掛かってこい。ボスと戦うの久々すぎるな。大丈夫かな。レベルは多分ね、上げてると思うんだよな。さあ、来い。かかってが、うわぁ。ドラゴンか？クッパーじゃん。クッパー前。変な奴らに襲いかかってくれ。明るかったり暗かったり、どっちかって、一味は同じ腹は減ったし、なんで我が輩がこんな目に遭わせなくなるのよ。クッパー、お前、何してんだい。助けに来たぞ。ややマリオ、それにあんなか。お前たちだけか。ピーチ姫はどうした。わからないの。彼女がどうなったのか。おらんというのか。一体何がどうなって。はは、読めたぞ。お前たち我が輩とピーチ姫を引き離す気だな。大方以前からこうやって我が輩をおにぎりにするチャンスを伺う。置き去りか。置き去りやな。おにぎりって、おにぎりにはできねえよ。あくまでしらを作る気がある。なら力づくで切らしてる。おお、戦うの？おんまじだろ。うわ、待ってー。
なんこれハンマーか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 ハンマーやな。ハンマー。えいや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 。えいやめめめハンマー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 。ええ弱えなこいつ。うわ。今コインがブワー。コインじゃねえわ。経験値。クソどうしていつもこんな結果に。しかし若輩は何度呼んでも立ち上がる。お前たちをあの世に送るまでな。かっこいいこと言うじゃねえかよ。まあクッパクッパ、それならもう立ち上がらなくていいわ。ここがアンナのあんたとあんたが言うあの世だから。何？どういうことだ？あんたたちはデイメイの攻撃によって死んだ人たちの国アンダーランドに送られたのよ。ピーチ姫だけではなく、あんたがどうなったのかもわからないです。何？ではピーチ姫は本当に行方知れずということになってしまったのか。そういうことですよ。それを早く言え。そうと分かればこうして俺ピーチ姫を探すのだ。クッパーが再び仲間になった。おー、クッパーいいね。何をしようよ。行くぞ、お前たち。お前、急に声が高くなったの。どうした？あんた、よく戻ってこられたな。逃げてきたのか。おー。何？奴を倒したのか？マジか。そん。信じられん。とにかくありがとうと言わせてくれ。これはスカイランドへ続く扉の開く鍵だ。受け取ってくれ。てったらってでーす。アンダーランドの扉を開けるために必要な鍵。オーケー。よし、こっちはひとまず安心だ。ここは俺が見張っておく。そっちは他の魔物がいそうな場所を捜索してくれ。わかったぜ。みんなついちゃうよ。ついでにいいことを教えてやるよ。この辺に暗くて歩きにくい場所が時々あるだろ。そんな時は後ろの壁についているランプに火を灯せば明るくなるぜ。ランプは時間が経つとだんだん暗くなっちまうけど、そんな時はまた火をつければいい。火をつけられるものなら試してみてくれるな。うん、クッパーがおるよ。最後、あ、セブ。先にセブ。よーし、クッパー強かったからな。もうハンマーでボコボコにねしちゃったからね。よし行こう。よーし、じゃあこれクッパーに変えて、こうすれば。うぃ、いいね。あ、いいっすね。これクッパージャンプだけど、クッパージャンプ力高えな、お前。はい、どすこい。すげえ。クッパーめちゃくちゃ。この機動性、この機動性。この機動性だ。うわー、この機動性半端ないよ。これクッパーじゃねえよ、これもう。てか高いな、スカイランド。うわー、待て。あ、クッパーもハンマー使えるんだ。お、すげえわ。あ、いやー。あー、まあ。火灯して、あ、ハンマーね、ハンマー。うれ、うれ、うれ。あれ、効かねえじゃねえかよ。ハンマー当たんねえじゃん。だっけって言われた。あ、この機動性、来てるか知らん。あ、この反復力飛びいいね。一生できる。うわ、うわ、ごめん。うわ、なんか土管があったけど、無視。無視無視、完全に無視。ああ危ねえ、危ねえ、危ねえ。よーし、いいぞ、いいぞ。うわ、もうこんなに火がつけられる。うわ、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 おい、はい、オッケー、はい、開かない。よくわからない力によって殺されたり、はい、わかってるよ。これあれだろ、あれするんだろ、はい、この扉さっきの門番みたいね。あらら、見つかってしまいましたが。さあ、来い、門番2。どうせお前2だろ。私は、ジャーデス様より、この扉を守るように仰せつかった、バンバンの、バーン2です。はい、よいよ。スクリーンオン！かわいいやつやな。お、本当にスクリーンや。クッパ、ちょっとしゃがんでくれんかな。スクリーンに映る物体をよく見てください。気持ち悪いね。なんか、バイキンみたい。え、見たよ。では、お尋ねします。赤色の物体は何個ありましたか？うわ、見てねー。3つぐらいあったかな。ふむふむ。正解はどうかはまだ教えません。うわ、こいつ意地悪い。黄色2。青3。よし。長いよ、もういいよ。三角2。お、三角2。おお、いいね。ほうほう。動いてるやつか。丸が3かな。丸さん。あ、見てない。
何色やったっけ。青、赤、青。それを選びましたか。では次の問題。ところで今何問目？4問目。不意をつかれましたか？油断してはいけませんよ。ラストの問題です。スクリーンをしっかり見てください。3、3、3。一番たくさんある物体はどの形で四角。これより結果を分析いたします。お、出ました。あんたの正解率 80% です。少し考えすぎてませんか？甘いものを食べて脳に栄養を補給してはいかがでしょうか？残念ですが、この結果ではここを通すわけにはいきません。またのチャレンジをお待ちします。こいつ殺してやる。一番たくさんある物体の形はどこ？四角、じゃ三角形。終了。これより結果を分析いたします。なぜ俺が四角にしたかって、前回の時にスクリーンのところも四角だったからねと思ったら全然三角でした。パーフェクト。すごい。私感動いたしました。あなたの脳年齢はベリーヤング。あなたは怪しいものではありませんね。どうぞここをお通りください。 OK でーす。ありがとうございます。あの土管は、どこに行く土管だったんだ？あー、来たよ、これ。これそのまま行ける？なんかラブリーな扉がある。あ、これピーチ姫。もう完全にピーチ姫やん、これ。ピーチ姫。ピーチ姫、ピーチ姫、ピーチ姫いない。セブショー。なんだよ、ピーチ姫どこにいんだよ。はい、こんにちは。はい、こんにちは。わっわっわ。お若いの、どこへ行くあるんじゃ。どうせ暇なんじゃ。ちょっくらこのババアの玉飲みを聞いておくれ。そうかそうか、引き受けてくれるか。そりゃわしみたいな美人の頼みを断るわけじゃないな。何と言うたら二人分ない。少しの間このババアの話し相手になってほしいんじゃ。さてと一体も何を話そうかの。そうじゃ、今日は私の青春の時代、青春時代の熱く語ってろ。こう見ても私は最後ついてかつかつボディのきついたきけいけるかんじゃ。ただのようなことまでね、いわゆるみんなのダノンナ的な存在感じゃ。あの頃は毎晩違うボディフェンデと遊んでいたの。そうじゃ、その時あの日はあるよと全然ね、あやもしじゃあその時わしにこういうのライバルがあるんじゃ。太陽と月のようにわしらは二人は全く正反対の性格だった。じゃが奇妙なことに男のタイプは同じタイプだったんだよ。ほわしらはいいとおいとき相手のトレーニング俺たちはいいんだ。それではいいんだ。長いなこいつ。ノーだった。俺もね、俺もノーだったんだよな。彼の気持ちはすでにライバルのものになっちゃった。こいつ俺と同じやな。わしは失意のあまり一晩髪が強くなり今のような姿になってしまった。すまん、それはちょっと嘘じゃん。まあそれはともなくわしの先週はここまでで終わりだ。わしという花は全力で咲き、そして全力で散った。花は枯れるからこそ美しいというが、あの頃のわしは確実に美しかったと思う。その時の大前は今グランゲルとの、ラスボスじゃない、あいつやん、スカイランドにおやつやん。なるほどね。おお、すっかり話し飲んでしまったよ。わし的には超満足したわ。じゃあな。お、武器、情報、なんかクレシ。これはこれ全部話長いんかな。わしらはアンダーランドに昔から住んどる三姉妹、その名もアンダーランド三姉妹さ。お若いの、あんたはどこへ行きたんじゃ。ピュアフォートを探してグランエールのところだって。なんだか知らないが大変そうじゃな。ついでと言ってはなんじゃが、わし実は困ってることがあっての、以前ある鬼に本を貸してやったのが、そいつがまた読みたくなったな。わしの代わりにそいつのところに行って本を返してくれんか。はーい。そうかそうか、それでは鬼のところまでお前さんを送り届けてやろう。頼んだぞい。ババアラマジック。なに？あ、おるじゃん。アザース、本を返してくれ。ああ、あのババ様に頼まれたのか。ちょうど読み終わったところだから返すよ。ダイエットの本、体重を減らす方法が書いてる本、あなたも読んでみてはいかが。うん、クッパはね、読んだ方がいいね。お前デブだからな。まさかあんな方法で体重を減らすなんて、いやはやドラマチックだった。ババ様に俺を言ってやりておくれよ。うわ、めんどくせ。動画見てくれた？お、見た見た。お、見た？うん、見た。チャンネル登録した？え、したしたした。おお。あ、ってことはもう動画を見てくれた皆さんもチャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。